ヒスト、10番がウィリー・バンデ・ケルクホフ、11番がタハマタです。一方の右の白のユニフォームのポーランドです。ゴールキーパーはククラ、2番がジュバン、3番はキャプテンシマノフスキ、4番がルディ、5番がヤーナス、6番がナバウカ、7番がラト、8番がリプカ、9番がボニェク、10番がシビス、11番がデルレスキ。以上が両チームのイレブンです。岡野さん、こうして見てまいりますと、オランダの方もですね、皆さんおなじみのメンバーがちょうど6人ぐらい、一方のポーランドの方も5人、シビスが入れます。2番のジュバも上がってきます。長身です。ダイビングヘッドでのクリア、5番のヤナス、オフサイドではありません。なかなかいい攻めですね。ポーランド、切れ込んだ、リプカかな、クロスが入ってシュート、決定的だったですね。これはシビスでしょうかね。誰ですかね、シュートしたのはちょっと上がらなかったですがね、はい、この場面リプカのセンタリングからここです。これは決めなきゃいけませんね。そうですね、まだやはり形勢と言いますか、五分五分ですか、両方ともやっぱりスピードがあるんでね、はい、あ、シュート、キストですね、そうですケースキスト、ヤミオランダにとって決定的でしたがね、正面からですからね、はい、うまくこれ返しますよ。これやはり決めなければいけない、はい、ちょっとね体ひねって出して、もうノーマークですよね、はい、ボールドゥスキスト、ブランス、レップ、ゴール前です。ヘディングシュートはダメ、ブランツノーマークですがね、はい、やっぱりああいうボール、今度はオランダサイドにフリーのシュートが2本ありましたけどね、はい、ちょっと枠に行きませんね。このブランツも確かいい点をワールドカップで取りましたよね、はい、裏から入ってノーマークですよ。あ、そうですね、はい、ヘディングはとにかく地面に落とさにはいけませんね、はい。この3番のアニー・ブランツ、長身のストッパーですが、非常にヘディングが強いプレイヤーです。さあ今度は逆襲です。ラトか、戻します、デレツキ、シュートダメ、これはちょっと本人も今手を叩いてましたね。ちょっとシュートといっても枠と回って、オランダ2番のウェインスティーカース、あー食べない、際どいとこですね、今のもね、ジュバが逃れましたか、決定的だったし ね、 ね、ちょっとクリアも危なかったですよ、はい、角度が、まあ、これで見てよくわかると思いますが、ね、もノーマークですね。そうですね、はい、キストがつなぎます。そしてキストがグッと上がるか、右サイドから上がりました。中を見ています、カーブがかかってゴール前だ、どうだ、ヘディングシュート、キーパーセーダー、いやー、これはキーパーのクラム、素晴らしいセーブですね、はい、タハマタが芝をむしって悔しがってました、もう一回見てください、キストが倒れたタハマタですね、はい、外からヘディングシュート、あー、ナイスキーパー、途中でカットされました。さあポーランドどう攻めますか、ラト、ボニェク、バニェクのシュート、いいシュートですね、シュートしますね、素晴らしい左足のシュートでした、ボニェク、見せる場面ですよね、はい、そして4番がシュート、と左足でアウトサイドボールが変化してゴールイン、4番のルディ、岡野さん、ちょっとこれびっくりしました、ちょっと今日疲れた感じですね、はい、距離もありましたしね、シュートという感じじゃなかったですね、はい、でボールが左にキューンと落ちていきます、ここでね、はあ、はい、シュリベールスも最初はコースに入っていたんですが、ボールが急激にこう曲がっていきましたね、ボール自体がね、左のアウトで切れてましたからね、カーンと落ちましたけどね、それにしてもちょっとね、シュリベールス今日つきますね、距離的にはもう当然やれます、はい、それから位置もやりですね、正面ですからね、左右どっち狙うかですね、クロルが立っています、壁の間にタハマタが立ってるんですね、後ろに戻してシュート、と右のポスト切れていきました、なかなか狙い面白いですね。そうですね、右側、この画面で右側に一人走ってそっちに突っといて、あ、いいボールですね、いい展開ですね、これはクロルのボールでした、絞り込んでシュート、クロル弾いた、いやー、見事なシュートでした、レップですか、はい、そうですね、左に回したレップがちょっと中に入って右足でのシュートですね、はい、
もう一度見てください。非常に振りの短いシュートですよ。ちょっと右ボール動かしておいてそのままオランダ領インドシナということを、ね、知ってましたからね、はい、一つもおかしくないですがね。そうですね、植民地、はい、ガーッとヘディングで抜けたですね、はい、ガーッとキーパー弾いた、もう一回危ない、ゴールイン、オーバーヘッドキック、ボールがループになりまして入りました。危ないと思ったんですがね、高俣のこれがねうまい具合に外側へ抜けたですね、はい、ここでヘディングでちょっと前を落としてそれボレーで、この折り返しが良かったですね、レップですね、はい、このところへヘディングでキストが飛び込む、はい、ちょっと後ろになったですがスティーブンスうまくオーバーヘッドでね、はい、頭抜けたですね。これはククラ、まあ、あの辺りはコンボ難病ですよね。そうですね、田畑がねあの前へ出ようか足元へもらうかってある程度ため、はい、少し待ってた、あった抜けたですね、マズールですね、マズール、はい、マズールキーパー抜かしたショルダーチャージ、これはファールでしょう、はい、ファールですね。マズールがひっくり返りまして、ボールをプレーする意図が全くなかったですから ね、 ないですね。シュリベルスがあと肩が痛かったんでしょう、抑えてましたがこれです、全然ボール見てないです、もう衝突に行きました、はい、展開、この位置には俊足の田畑、そして戻してキストでしょうか、切れ込んで右へ、いいボールが出ました、センタリングだ、ゴール前ヘディングシュートはーっと、すごいレップですね、ものすごいですね、この辺りは体を完全に張ります。もう一回見てください、レップとその外からタマトも入ってますね、このレップのヘディングすごいですね、すごいですね、角度がちょっと、ポーランドのイレブンはもう諦めましたかな、固いオランダの守りです。前半の38分に先制ゴールを生んだんですが、ポーランドその後後続と得点が取れません。今の場面です。これも惜しかったですよ。惜しかったです ね、 ね、ちょっと高いんですが、いいヘディングしてますね、はい、ちょっと